マムシ注意って書いてます。水辺におるけんな、マムシって。マムシって水辺におるんやろ。うん。うん。滝がどこにあるん？いろんなこう道が。泥の滝、こっちやな。結構行かないかんのこれ、ひょっとして。水かな。結構行かないかんの。おお、なんかすごい。お、すごい、水量が結構ええ感じやな。え、うん。うわ、揺れよるなこれ。はあ。魚おる。うん。いや、見えんけど、まあまあ。ちょっと滝の行く。すごいなこれ。
うわ、なんかある。泳がれん、危険。すげえ。わかるな。はあ、すごいなこれ。